面白い風船をたくさん買ってました。でね、はい、動画ではいろいろ使ったんだけど正式には紹介してないので、可愛いからさ膨らまそうと思ってさ、ちょっと上で見かけて持ってきました。じゃあ膨らましてください。これは、魚ですね。うん、あきちゃんは今卵焼きをパパたちのために作ってくれてます。これがゾウさん、シリコンのやわいやつかな。ものすごく触り心地がいいんだよね。うん、ちょっとベタついてるんだけどめちゃめちゃ気持ちいい。でスクイーズみたいなんだよねこれ。そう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 。カエルさん、めっちゃ可愛いよねこのシリーズ。気に入ってほぼ買い揃えました。手の動きがリアル。これワニさん、ありがとう。トラさん、この子は結構あれだよね、動画に出てきてるよね。うん、あとカメレオンとカバさんがいたんだけど、カバさんはあの壊れちゃいました。あ、まだいた、まだいた。パンダ、かわいいね。すごい伸びる。お腹が膨らむ。こんな感じになるのかな。かわいいでしょう。ぷっくりしてた。ちょっと膨らましづらいけどね。ゾウさんの出来上がり。フグができたよ。かわいいよね。お腹が膨らむタイプなのかな、全部。カエルさん、こんなになりました。かわいいよね、この風船。げっ、破けてる。それ多分ね、最初から穴が開けたんだよ。そうなんだ、うわ、うん、これかっこいいのに、アリゲーター。なんだよ、うん、ショック。バコの風船最高だよ。でね、これ簡単に膨らませるからね、ね、ちっちゃい子でも膨らませて、で、割れないから安全です。割れるよ。あ、割れるか。あんまり膨らましすぎると割れるけど、ほら、おお。あ、面白い。こうやって動かしても面白いね。うん、次はパンダさん。かわいい。よし、ローグ。すげえ、ゾウさん変な顔になるよ。かわいいじゃんかよ。ボヨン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 。こうやってベタベタ。これ何、これウーニーズみたいなやつ素材は。あ、そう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 。ね、ベタベタひっつくんだよこれ。似てるよね。うん、なんかカエル面白いことになったよ。パンダてれー。そうなの。全体が膨らんだ。うん、綺麗に膨らんだね。うん、多分カエルとワニはこんななると思う。あ、パンダもだ、パンダも。パンダも綺麗に膨らんでる。模様もついてる。これは面白い素材だよ。何なんだろうね。すごいしつくもんね、こうやって。はい、魚さん、魚さんも。落ちてくるの早い。こうやってひっつけて、ただひっつけるだけで、ほら、軽くひっつけ、ほら、ひっつけるだけでね、めっちゃひっつくんだよ。投げたらひっつく。うん、っていうこと。おりゃ、マッターゲームみたいな。おりゃ、おお。ひっついた。ひっつき性質を利用してこうやって立たせよう。なんかいろいろひっついちゃってさ。うちにあったちょっと可愛くて、変わった風船たちでございました。はい、はい、ご飯食べましょう。うん、ウーニーズのでかい版だよね。そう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 。おお、おはようございます。それでは今日も一日スタート。なんか今日声がおかしいんだよね。なんか声変わりしてないかなさ。違う、風。風？あ、そうなんだ。鼻水が止まりないの。あららら、まあちょっとね、お聞き苦しいかもしれませんけど、今日のご飯のお供はあなたたちにもあります。うん、なんか見えてます。いつも行くところはどこでしょう。ライライ亭。はい、ライライ亭のカップ麺が出てるのかな。で、よく食べてるね、醤油ラーメンを食べましょう。はい。で、なぜパパもライライ亭が大好きかというと、このライライ亭にはうま辛麺っていうのがあるのね。そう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 。ね、それのカップ麺も出てました。うん、そう。はい、食べてみましょう。こっちは5分、こっち3分。あ、温める時間が違うんだね。美味しそう、これ。フロランタン。フロランタン大好きなんだよね。フロランタン。フロランタン。あ、うん、バター入れたい。醤油だからバターが合いそうなんで。バターラー。あ、バター醤油ラーメンにするんだね。あきちゃんバターラーだよ。バターラーね。うん、バターラ
それではコメント返しのコーナー。いつも面白いコメントありがとうございます。まずは東久美子さんから、おはようございます。おはようございます。あ、今日はあきちゃんが美味しそうな卵焼きを作ってくれました。いつもありがとうね。あきちゃん元気になってよかった。でもちょっと声がかすれちゃってるね。あきちゃんかんちゃんに質問です。好きなシャンプーの香りありますか？ハムスターは梅ちゃんなんてどうですか？おー、梅、渋いな。好きなシャンプーの香りとかはないけど。うん、あ、そうなんだ。わかんない名前が。ボタニスト使ってるね。そう、ボタニストのなんかアプリコットとベリーだったっけ。何、アプリコットって何大体。ボタニストはカンは好きだよ。わかんない。アクションはわかんない。パパはね、やっぱね、なんだろう、メリットの匂いが好きだな。メリットって？リンスのいらないメリット。知らんよね。シャンプーとリンスの感じの。なんか昔っぽい匂いだなって思うやつかもしれんね。なんだろうあの匂い。メリットはいい。独特だよね。大好きメリット。次はせつなさんから、はい、おはようございます。おはようございます。これを誰か知り合いにやってみてください。あきとパパやってみてね。はいはいはい、はい、うん、まず指を口に入れて横に開きます。はあ、か両サイド開いたね。痛い。はい、これで学級文庫と言ってください。あ、せーの、学級文庫。あそれで聞こえてくるのは学級うんこというものですだそうです。なんか恥ずかしいことさせられたよ。すみません、ありがとうございます。面白かったです。次はスカイピースアイアイさんから、はい、おはようございます。おはようございます。おはようございます。ここで問題。意味が分かると怖い話。おお。あなたは就職のためにアパートに住み始めました。はい。壁には少し穴が開いていて、いつも気にしてはいましたが、見はしませんでした。ある日、何気なく覗いてみると、隣の部屋の赤い壁のようなものが見えました。これは何でしょう？昔死んだ女の人。赤い下着かな？解説。赤いものは壁ではなく、隣の人の充血した目だったのです。つまり、ずっと覗かれていたのです。怖っ。真っ赤っかになった目がずっとこうやって穴を覗いてたの。ずっとするね。全然期待してなかったけど、すげえゾッとした今。意味が分かると怖い話。また醤油ラーメンいただきます。次は、はい、ラブミルクティーさんから、おはようございます。おはようございま す。ここで平和ないきます。実はカラスの寿命は120年、野生では100年生きれることを知ってますか？あきちゃん、熱下がってよかったね。ありがとうございます。あきちゃんは一回カラスにグミを取られて、カラスのこと嫌いになったもんね。そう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 、ずっと嫌いだもんね。カンね、頭良かったっけん、あのパッチンしとったし、フェットチーネの。あー、あきちゃんあげたままだったっけん、パクってた、ね、え、袋ごと持っていかれんだって。そうそう、多分開いてたから、そこにくちばしをパッて。でもカンちゃんのは閉めてたけん、取りに行ったら大丈夫だったってこと？うん。アキちゃんのはもう中荒らされてた。いや、持ってかれた袋ごと。多分なんか朝日ぐらいの時じゃない？飛び去るカラスにバカーバカーってバカー止まれって言った。そしたらアキラがここで、カラスがここで、おじいちゃんおばあちゃんがここにおったんだけど、バカー止まれって言ってピクって止まったけん。おじいちゃんおばあちゃんがなんてこと言うんだ、アキコ。びっくりしてたもんね。パパ、捕まえてって言ってことがある。なんかもう俺も必死になって追っかけた記憶があるっすよ。次は佐久間さんから、アキちゃん元気になってよかった。問題です。10回クイズ。温泉って10回言ってください。温泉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 。3000の次は6000。あ、何？4000。3001です。ハムスターの名前はハムちゃんです。使ってくれたら嬉しいです。私はバレンタインデーのお返しもらいました。俺最初なんて言った？6000って言ったよ。で、その後なんて言った？え、4000。もう引っかかり放題じゃないか。二人とも引っかかったね。はい、そんな二人にカンが特別に、面白いね、特別に10回クイズをサファリで調べて、あ、はい、お願いします。持ってきました。はい、あ、ありがとう、カンちゃん。アキラにまず問題。みりんって10回言って。みりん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 。鼻が長い動物は？ゾウ。じゃあ次パパ。はい、引っかからないぞ。平山さんって10回言って。平山さん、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 平山さん。世界一高い山は？ヒマラヤさん。正解はエベレストです。もう俺ダメだ。あ、エベレストだ。ママ、ママ、はい、ママ座って、はい、そこに。人参って10回言って。人参、人参、人参、人参。子供が生まれることを何と言う？出産。うわー、引っかからなかった。これ妊娠ではないんだよ。
なんか今日ママ冴えてるね。次はあきもさんから恋バナコーナーに入りました。イエーイ。パパ好きよ恋バナコーナー。恋バナコーナー、あきさんからおはようございます。おはようございます。おはようございます。質問です。私は好きな人に告白しようと思っています。終業式の時に。おー、ドラマチックやね。でも節目としてね。なかなか自分の節目として。でもなかなか直接言える勇気がありません。手紙で渡すのも考えたのですが、それがクラスにバレたらと考えてしまい、手紙もやめようかと。 LINE じゃダメですかね。相談に乗ってくれると嬉しいです。なんなんじゃダメっていうのはないと思います。 LINE でもいいってこと。 LINE でもいいと思います。バレない方がいいのかな。 LINE を知ってるんだね。カンからのアドバイスはやっぱり二人きりで、夕方って頭の回転がなんか衰えるかなんかね。あ、そこを狙うんだ。そう。恋愛を大いに応援するチャンネルが言ってた。またかよ。夕方の方がなんかロマンチックな気分にはなるよね。こうラーメン美味しいね。でも本当に節目でね、なんか自分に勢いがつけれるじゃん。いい時期だと思います。ぜひ頑張ってみてください。頑張って。以上、恋バナ&コメント返しのコーナーでした。言ったことないでしょ、面と向かって。パパで練習してみたら。いやだよ。いいぜ、いつでも、いつでも。はい、それでは皆さん、今日も一日元気に楽しんでいきましょう。野菜生活で乾杯。リペ嫌いです。よせよ。告白の真逆だ。本当のことを言いなよ。嫌いです。別れてください。もう、素直になれ。素直になれ。嫌いです。素直になれ。嫌いです。可愛いな。嫌いです。嫌いと好きはね、表裏一体なんだよ。多分好きっていう気持ちで気づいてない、君は。マジックは。それでは皆さん、今日も一日元気に楽しんでいきましょう。行ってきます。はい、皆さんもお気をつけて行ってらっしゃいまし。パンちゃんたちも気をつけてね。うん、雨降ってるから。はい、今日は雨のち晴れ。